it a shake on the place. It a shake up the place. It a shake, it a shake, it a shake. Work for the beer. 皆さん、こんにちは、こんばんは。おはようございます。S のシャックです。皆さん、元気だといいな。今日ですね、赤悪いよ、それ。今日ですね、新しいイニの、動画のリアクション作って見たかった。その意味の前は、ファンフェアって言います。すごいじゃん、意味。マジで人気になった。なんか初めて、なんか意味、BE:FIRST と同じ時ですね。その、イニの初めて、見た時は。でもさ、なんか今から、その意味か、その時から今まで、なんか意味がマジで人気になった。本当に。なんか初めて、なんかBE:FIRST の方が人気じゃなくて、でも今、意味だから意味言ってる。でも、今、マジで人気になった。すごいじゃん。めっちゃファンあるね。意味が。すごい。そして、みんな一緒に見ましょうね。一緒に、見てみます。はい、お願いします。ブーム。すごい、イニ。イニ、ちょっと、イニってこと、ちょっと知らない。見て、楽しみです。最近、日本 J-POP の音が、マジでなんか、かっこいいそう。かっこいいになった。めっちゃヒップホップっぽいになりますね。みんなの曲が。すごいじゃん。それは J-POP でしょ。なんか K-POP っぽい曲は作らない。うわ、頑張って。すごいに。うわいいなー。すげえ、エミメンバー多いですよね。多いですよね。絵にもかっこいい。ちょっと怖いね。ちょっとなんかロックパンクみたいなスタイルあるね。Hey! Let's go, エニ。それはいい意味かな。Hey! Let's go! あ、あ、なんかイギリス人、なんかアメリカバンドが、なんかそのようなかっこいいじゃないよ。日本人だっけそのかっこいいある。多分 K-POP、バンドも、でも、うー俺はなんか J-POP ラッパーだから、J-POP だけ、興味あるよ。Let's go! 楽しそうありたい。ちょっと、コーラのトラックみたいですね。なんか、コーラのクリスマストラック見たことありますか？あ、あ、ウー、ウー、パンパンパン。あ、あ、なんか、みんな全部、なんか、みんな全部歌って、なんか、ラップできるそう。いいよ。時々、3人のメンバーができるだけですかで、なんか、他の人が、なんか、ダンスしてるんですけど、意味には、なんか、みんな全部、歌ってラップできるそうね。いいよ。ああ、ああ。めっちゃダンスせずにいられないよ。マジで。マジで。はい。うわ、うわ、うわ、うわ。なんか、若い者、まだ若い者になるさせるよ。なんか、若者になる気持ちあるよ。マジで。これ、この音だから。すごいじゃん、意味いいな
今、イミファンだった。イミファンになった。なんかその前、なんかイミ好きですけど、入りのなんか音が、なんかまるでなんか聞いたことあるみたいです。そして、なんか意味好きですけど、なんかその、同じ時に、なんか、Spotify とか、なんか YouTube で意味の曲探してなかった。でもさ、なんか今回から、あの、この、この曲のせいで、今、意味、探してる。本当に上手だった。マジでかっこよかった。皆さん何と思いますか？意味の考えることは何ですか？コメント欄で、教えてください。知りたいです。でも、みんな、好きなバンドは何ですか？誰ですか？最近。今週、みんな全部、あ曲あるね。今週は弱い。でもさ、はい、みんな、コメントで、教えて、ライクボタンを押して、チャンネル登録しながら、なんでチャンネル登録してください。ただ、俺はエストシャキです。キマプレイズです。見て。ありがとう。じゃあ。